ワークマンかまぼこテント発売。紹介していくよ。耐水圧1万ミリのファミリーテント。オールシーズン使用可能でスタートもついて、フレームがアルミ製。軽量化嬉しいね。インナーテントももちろんあり、8箇所の出入り口とベンチレーションが前後左右にあり、詳しいサイズスペックはこちら。耐水圧1万ミリはすごい。有識者の方どうですか？ちなみに今なら無限に買えちゃうぜ。みんなどう？教えてくれ。